裏世界ラボ。もっと騒げ、踊れ。北朝鮮の国民が飢餓や貧困が深刻化し苦しんでいる中、トップ金正恩の生活は貧困など一切感じさせない、きらびやかで贅沢な暮らしをしているようだ。金正恩は週に 3,4 回ほど夜通しパーティーを開いているという噂がある。喜び組などの女性たちを呼び、幹部や接待相手と楽しんでいると面白おかしい記事があふれているが、このパーティーは欲を満たすものだけではなく、政策を調整する料亭政治のような側面もあるという。そうだな、よし、今日はお前とお前にしよう。元首様、失礼します。金正恩は長身を好み、165センチ以上の女性を選ぶとまことしやかに語られたこともあったが、実は女遊びに関連する噂は意外に少なく、実態は謎に包まれている。金正恩の生活は不規則であり、基本的に遅い時間から始まるようだ。食事のご用意ができました。金正恩の好きなものは基本的に高カロリーで脂っこいものだ。金正日の元専属料理人の藤本健二によると、松坂牛のステーキやうな丼、寿司なら大トロやカンパチが好物らしい。あなた、もう少し健康に気をつけてみたら？大事な体が病気になったら大変よ。現在の体重は130キロ以上と言われているので、もちろん周りは止めるが、そのために医者がいるんだろう。俺が食べたいものを食べる。このように全く周りの言葉を聞かないので、一時期は杖を持って歩いたり、糖尿病や健康状態を回復するために入院していたのではないかと噂が出回った。さらに近年では夜通しパーティーに学生を呼ぶことも多いそうだ。学生は金正恩氏の妻李ソルジュも通っていた選ばれたエリートのみしか入ることができないクムソン学院の生徒たちだという。容姿端麗な女学生をコンパニオンとして呼び、基本的には喜び組と同じようなことを求めるらしい。喜び組になった場合は覚悟をしているだろうが、まだ学生の彼女たちにとっては理解しがたい状況だっただろう。どうして私はこんなことをするために学院に入ったんじゃない。権力に近づくために自らを喜んで差し出す者もいるが、上層部のことを知らなかった生徒は裏で泣いているという話もある。そんな好き放題の生活をしている金正恩と比べると、一部の国民を除き一般人の暮らしは非常に厳しい。首都平壌はエリートの中でも選ばれたごく一部の人間が住んでいる場所で、家賃は無料で食料などの生活必需品は政府から支給されており、金持ちの主婦は郊外の市民に家事代行を頼んでいるそうだ。北朝鮮の一般的な4人家族が生活するには約1万1000円ほど必要だとされているが、平壌の住民はカフェで1杯1000円ほどのコーヒーを飲んでいたりする。物価の高さからも他の一般的な国民と比べるとかなり裕福な環境で生活していることがわかるだろう。またエリートの子供たちにはパソコンも与えられているので、近年ではネットゲームに熱中する若者も少なくない。しかし電力不足は平壌でも変わらず、高層マンションでもエレベーターの稼働時間が限られていたり、高級な自家用車を持っている人は少なく、基本的に移動は徒歩か交通機関が多い。さらに平壌に住めるほどのエリートだからといって仕事を選ぶことはできない。そしてこの国の上層部において何が行われているかを把握しているので、もしもエリート夫婦に娘が生まれた時は、ごめんなさいね。容姿のいい娘に育つと喜び組に入り、上層部の人間に目をつけられる場合がある。エリートだろうが地方民だろうが関係なく、容姿がいいだけで選ばれるのだ。そのため娘がおもちゃにされないようにわざと顔に傷をつけることが増えているらしい。エリートの生活と聞けばさぞかし裕福だと想像するが、日本の一般市民と比較するとさほど贅沢な暮らしをしているとも言えない。そして地方の貧困層の生活は悲惨という一言に尽きる。地方のほとんどは道路が未舗装であり、インフラも整っておらず、家の窓もビニールシートで覆われているだけということも珍しくない。ハーモニカ住宅と呼ばれる長屋には風呂はなく、トイレは屋外で共同だということが確認されている。とある場所では水汲みをするために往復8キロを行き来するが、その水も水質汚染がひどく安全とは言えないのだとか。祝い事でもまともな食事をすることができず、正月に肉の入った汁物を食べられた人は10人中4人という村もあったそうだ。ちなみに肉入りスープは北朝鮮の安い店だと130円ほどである。
それさえも買えないほどに人々の生活は貧しいということだろう。国民の大半は豆もやしや豆腐、カンネご飯といわれるトウモロコシ米を食べて飢えをしのいでいる。カンネご飯はトウモロコシを米粒ぐらいに砕いたものだ。実は2005年まではこのトウモロコシ米と白米を5対5ご飯が主流であった。しかし現在はそれすらも高級だと国民は嘆いているという。以前の国民は兵役を終えると同時に朝鮮労働党に入党し恩恵を受けることができたが、現在は兵士になっても状況は変わらず、食料配給すら年々減っているそうだ。したがって軍に入ってもメリットがないので、若者の間で軍離れが起こっている。そのため今まで実質的に男性のみが徴兵制だったが、2019年からは女性も徴兵される動きが見られている。だが女性兵士が増えたことでむごい事件も増えている。やめてください。口答えするな。北朝鮮は先進国では考えられないほどの男性中心社会だ。そのため男性が多い軍の中では日常的に女性が襲われていると脱北者の多くが語っている。女性の人権などはこの国にはないために、こういった犯罪が事件化されることもなく、大勢の女性兵士が心に傷を負っているという。2017年、北朝鮮から韓国に亡命した兵士がいた。逃げる際に北朝鮮側からの銃撃で重傷を負っている様子が撮影されており、日本のニュースで見たことがある人もいるだろう。兵士はすぐに韓国の病院に運ばれ手術を受けたが、医師たちは手術中に信じられない光景を目にした。兵士の大腸には大量の寄生虫がぎっしり詰まっていたのだ。これは北朝鮮が国を挙げて行っている人糞集め大作戦の影響だと考えられている。人糞集め大作戦とは、農業の際に使う肥料を集めるためのものだ。私たちが住んでいる日本でも人糞を利用した肥料を昔は使っていたが、寄生虫や衛生面のことから現在は化学肥料を使っている。しかし北朝鮮は貧困の国で肥料にお金をかけている余裕がない。そのために人糞を使い肥料にして田畑を耕しているのだ。この国の兵士ですら寄生虫だらけの体になっているので、国民のほとんども同じ状態だと予想される。余談だが、金正恩は警護上の理由で移動の時には専用のおまるを用意されているらしい。排泄という無防備な状況を作らないため苦慮しているのだ。国の指導者が金正恩に代替わりした際、一部で市場開放が行われ豊かになったとの報道がなされたこともあるが、現在はコロナのせいで中国とロシアの国境が封鎖。そのため輸入に頼ってきた原料や部品が調達できず、多くの企業が停止しているらしい。あまりの経済悪化に今年3月から中国との貿易を再開したが、国民の暮らしは改善されていないようだ。お金欲しさのために3人の若い女性が携帯電話を販売している中年女性を刺殺した事件も起こっている。女性たちは捕まったが、このような犯罪が後を絶たないようだ。さらに先日、北朝鮮の女性20人が遊びすぎで吊るし上げの刑にもなったと報道された。女性たちは3月8日国際女性デーということでちょっとしたお祝いをしようとしたのだ。食材を各々で買って持ち寄り食事をしただけで、特別変わったことはしていないのだが、その行為が安全部警察に見つかり、彼女たちは激しい批判を受けた。人民の健康状態を毎日チェックしているのは誰のおかげだ。仕事のない女が家に集まって遊んでるなよ。お前らは党を裏切った。私たちはとても大きな間違いをしました。仕事のない私たちがこのような状況下の中集まり遊んでしまって申し訳ございません。女性20名を舞台の上に立たせ、自分の行いを自分自身で批判させる。そして周りの人たちが彼女たちに罵声を浴びせて反省させたらしい。その後彼女たちには鉱山での1ヶ月間の無報酬労働の処分が決まった。現在北朝鮮はコロナ感染者は未だにゼロだと発表している。そんなはずはないのだが、他国が調査することは不可能なのでどうすることもできない。コロナ感染者だと疑われた人物は隔離されるか処分されるかの2択だと噂されている。一般的な国民がコロナの検査を受けることはできず、疑われたら他人に移す前に消されてしまうのだろう。うまいな。やっぱりチーズはエメンタールが一番だ。おい、酒を持ってこい。ロイヤルファミリーとごく一部の幹部だけが優雅に暮らしている北朝鮮。国民が生活に困っていようが、彼らの生活は変わらない。北朝鮮に行ったことがある人は誰しもが太った人がいないと口を揃える。そんな国民の上で成り立っているのが北朝鮮という国なのだ。しかし今その北朝鮮に変化の兆しが見え始めている。2021年3月に平壌から退去を命じられた住民が国に抗議し、北朝鮮軍が敗北した。
今までならニュースになる前に北朝鮮側が処理し闇に隠していた事件だろう。悲惨な生活で国民の鬱憤は溜まっており、それが限界を超えて溢れ出しているのかもしれないと専門家たちは語っている。2ヶ月で700人以上の公開処刑などをし、秩序の乱れを抑え込もうとしているのだろうか。独裁国家の北朝鮮の崩壊は近づいているのかもしれない。ご視聴ありがとうございました。裏世界ラボではハイクオリティな際どい漫画を毎日投稿するので、チャンネル登録よろしくお願いします。暇つぶしがてらにコメントを残していってください。みんなで盛り上がりましょう。